こんにちは、佐々木です。本日はメルカリ、商品を出品しましたが、何回も再出品したにもかかわらず、事務局から連続で商品削除させられます。いずれアカウント停止や削除されますか？というテーマについてお伝えします。それでは、早速いってみましょう。はい。この動画でですね、まあ、質問等ですね、ありましたら、ぜひね、まあ、これ非常に厳しいことなんですけど、ぜひね、まあ、これ私が実際に経験してます。ぜひね、回答させていただきます。はい。こちらですね。まず原因なんですけど、第三者の写真を利用してるんですね。業者ですね。はい。他のサイトね、楽天とか、まあ、アマゾンどこでもいいんですけど、そう、業者さんの写真を利用してますね。はい。で、あとはですね、他人の写真ですね。同じように出品してる方の写真ですね。はい。で、その他なんですけど、同じ写真。自分で撮った写真を何回も使ってますね。はい。それと規約違反の商品なんですよ。この4つが絶対当てはまると、メルカリは、動きます。それとですね、ここ書いてないんですけど、通報ですね。もう第三者の通報です。これは大きいですよ。はい。で、私はですね、おそらく、同じ写真を使ってるのと、第三者の通報でアカウントを取られました。はい。なので、わかります、これは。はい。なので、最近はですね、メルカリの方も、インド人の方とかね、まあ、IT に強い方はかなりメルカリの方にね、入社してますし、実際にリクルートしますよ。なので、今後さらにですね、強力になります、これが。ぜひね、こちらの方をですね、これ以上にあると思うんですけど、まあ、こういったことね、ないように利用していただければ、アカウント削除されないかと思いますので、ぜひね、守っていただければいいかと思います。最悪はですね、私のようにですね、一発アカウントも無限停止になります。はい。で、アカウントですね、リカバリーしても、追跡システムあるみたいで、それですぐバレてしまいますね。なので、無理なんで、ぜひね、アカウント大事にしたい方はね、規約をしっかり守ってね、わからない場合は、メルカリ事務局に聞いていただければね、削除される前に聞いていただければ問題ないかと思いますので、ぜひね、まあ、そっちの方、ルールを守ってね、出品していただければ、ね、いいかと思います。はい。はい、LINE 登録お願いします。LINE 登録していただきますと30分無料コンサル、10万円稼げるマル秘マニュアル、プレゼントします。ニックルの散歩お願いします。あと、YouTube が質問者は受け付けてません。LINE と登録後によろしくお願いします。本日は、サブ見ていただきありがとうございます。番組登録お願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。